おはようございます。速稼塾の久保です。昨日一昨日とですね、例のやつに関しまして入金報告をいただきましてありがとうございます。あの水曜日以外にもですね入ってるということが結構私の方から確認できるんですよね。会社の方に、この例のやつのね本社の方に電話をされた方も何人かいらっしゃって、その方が言うには25日までに全員の振り込みを完了しますということだったんで、もしかしたらですね公式アナウンスでは毎週水曜日ということだったんですけども、やっぱりね一日でも早く皆さんに安心していただこうということと、あと会社からのね、遅れて申し訳ないというお詫びのこういう気持ちなのか、他の日にもですねもう曜日関わらず入金が行われているようなんですよ。特に多いのが水曜日なのかなと思いますけども、入金作業するのはね、三井住友銀行の方だと思いますので、依頼をどんどん出しているということですよね。で、本社に電話をされて、事情を話すと、そういう方が優先的に振り込まれるようなね、そんな方もいらっしゃったみたいなんで、もしね、お急ぎの方とか、心配でもう夜も眠れない方は、ぜひね、本社の方に電話していただければよろしいんではないかなと思います。先日もお話ししましたけども、今でしたらカスタマーサポート、本社の方も、もう電話は全然つながりますんで、むしろですね状態がわからないとき、混雑してるだろうなっていうときに、電話をするとつながらないになるんですよね。そういうときは私の方に連絡してくださいということを申し上げてたんですけども、私の方は今ね、皆さんからの声をまとめて、会社の方に連絡することもなくなりましたんで、ぜひね直接連絡されてもいいと思いますよ。それで、今回の件を織り込みまして、これからねこの例のやつに対してどういうふうにしていくのか、これを改めて皆さん考えていただきたいと思います。おそらくですけども、今までですね、例のやつに関して、もう本当に安心しきってですね、もうなんか自分の力量を超えた資金を入れちゃった方が大半だと思うんですよ。それが普通の人の考えですんで、私はそれはそれで仕方がないなと思いますけど、私の方からの発信としては、これからもですね、余剰資金でやることと、で損失を許容してやることと、でどんなに真面目にやっても中小企業のやること、事業の失敗はあり得るよと、そこに事業参加者として入ってるってことをね申し上げたいと思います。プラスですねこれはね強くね糾弾しなければならないことなんですけども、紹介を出された方が紹介を出した人とね一緒になって不安になっちゃダメですよ。責任を持って紹介をしたというね、その役割を全うしていただきたいと思います。誰かを紹介した自分以外の人のアカウントを作ったということでしたら、その方がサポート求めてきたらきちんとサポートができるようなやっぱり情報量とかね思考力を持っていく、そしてもう度胸もですよ、精神力も持ってないとダメですよ。例えば私がですね皆さんからの問い合わせをいただいて、いやどうなるか分かりませんとか、やばいですよねって、私が不安して狼狽してたらどう思いますかってことなんですよ。もっと不安になりますよね。大丈夫ですよとやっぱり言ってあげることとか、とあとはもう私に任せてくださいと、責任を持った行動させていただきますってことで、やっぱりね不安を動揺を抑えること、そういう役割も紹介者にはあると思うんですよ。私は紹介者を1000人以上出してますんで、やっぱね皆さんがね勝手にと言ったら言い過ぎかもしれませんけども、投じた総額ってのはもう数億円になってるわけですよね。これに対する圧力が私にあるわけですよ、まともに考えたら。でもね私はそういうのも込みで皆さんに対しての責任と、そして例のやつの会社に対しての信頼っていうのは全く揺るぐことはなかったです。こういう精神力ではないと紹介とかね、紹介、報酬型のネットワークビジネスは務まらないと思いますんで、ネットワークビジネスがなんでね、ダメになるかって言ったら、紹介者がやっぱりね、ここを考えてないのかなと思います。ここはね、しっかりと今回の件で学んでいただきたいかなと思います。これもカリキュラムの一部だと思ってお付き合いください。本当に紹介を出したってことは、その人ともう命運を共にするぐらいのね、覚悟がいりますよ。自分の本当ね、これはちょっと強制できないんですけども、自分の資産を投げ打ってでも責任を取ってやるっていうぐらいの器量がないと紹介者を出すべきではないと思いますね。そういうふうなアップラインの方を皆さんも望んでると思いますしね、そして自分がアップラインであるっていうことも忘れないでほしいと思うんですよ。誰かにとってのアップラインですからね。私はもう多くの方にとってのアップラインなんで、一人一人のこのね皆さんのご不安とかにもう退くことなく毎日ねお付き合いしてきたと思います。それが当たり前のことだと思いますね。それからこれからのことなんですけども、皆さんが時に応じていろんなことに挑戦して、いわゆるねこれは思ったのと違ったなって思うこともあると思うんですよ。その時は遠慮なく損切りをしてください。誰かに気を使ってとかね、紹介者の方に悪いからではなくて、やってみたんだけど自分には合わないなと思ったらきちんと撤退するというね、この決断も人生とかビジネスとか投資には絶対に必要なんですよ。損切りするという思考ですよね。
一回決めたことだから変えないっていうのはかっこいいことではないんですよ。一回決めたんだけど変更を細かくしていって最適解を求めていくってことが実はね非常に大事なことなんですよね。この最適解ですよ、最適な答え、最適な解を求めていくってことを常にやっていただきたいと思いますし、状況の変化、情報の変化、こういったものに細かく対応していくことが我々は求められているんではないかなと思います。それではですね、最後になりますけども例のやつに関しましてはまた話戻りますけどもね、事業説明会に行ってきちんと自分で考える頭をねやっぱ作っていかないと不安に苛まれてお金に振り回され情報に振り回されることになりますね。自分で不安に思えば自分が不安になるんですよ、うん、多分多くの方が不安要素を抱えてらっしゃると思 いたと思いますけども、私は1ミリも不安要素なかったですからね。で毎日のように美味しくご飯を食べてしっかりと寝てみたいなことやってました。なんでこういうことになるかというと精神力があるのときちんとリスクヘッジをしてるからなんですよ、うん、これがうまくいかなくなったらどうするということなんですよね。それを毎日毎日繰り返していって自分のスキル度胸を高めていく、技量を高めていくってことが我々の人生に不可欠なことだと思うんですよね。以上な形でございます。本日もありがとうございました。ではよろしくお願いします。